さん、どうも、ミッキーです。ミッキーチャンネルへようこそ。はい、今日はですね、ダイエットを始めて1ヶ月以上が経ちました。で、7月の最初の方の動画で、途中経過を言ってる動画を出してると思うんですよ。で、まあ、DHC のプロテインダイエットは体に合ってたんで、まあ、これからも続けていきます、みたいなことで言ってたと思うんですけども、私は食事制限とか、その食に関するダイエットのことは動画で言ってきたけど、ダイエットでもう一つ大切なのは運動。運動に関して何も言ってないっていうので、結構前に生活習慣を見直して、朝早くから起きて、今ランニングしてます、みたいなこと言ってるんですけど、まあ、それもね、いつの間にか終わった。たまーに、TWICE 見ながら、真似して踊ったりとか、ディズニーの踊ったりとか、なんかまあそういうことはやってる。暴れることはしてるけど、運動らしい運動は、寝る前に体幹トレーニング。こんな感じで。これね、ほんときついから。食生活の改善ができたら次は運動じゃん。もともとこういうことをやってるから、終わらせようと思ったら家で全部終わらせられるから、自発的に何かしない限りないんですよ。学生の頃ってすごいよね。強制的だからね。でもまあ家でできる運動もあるわけじゃん。体幹トレーニングやってる時に一個気づいたことがあって。もっとこれ、家でできる筋トレとかやりたいなと思った時に、なんかこう、やりにくいんですよ。なんでだろうと思ったら、ヨガマット。滑らないようにできてる特殊なやつあるじゃん。あれだ、アマゾンで注文しようということでですね。まあ筋トレのそのマットと、ダンベルを購入したので、まあそれ紹介してちょっとやってみて、そういう動画でーす。こっちから行く？でー、はい、こちらヨガマットでございまーす。で、見て、もうなんか今、なんか、あれ？あ、じゃあ入ってきまーすって感じ。なんか、すごいちゃんとカバンみたいになってんだね。で、これ開けると、初めてだよ、私。おー、おー、おー。ハイチュウのあのやつみたい。ガブリチュウ、ガブリチュウ食べたくね？ヨガマット、8ミリ、分厚さってことかな。体調が悪い場合はトレーニングしないでください。トレーニング前にストレッチを十分に行ってください。あー、なんかすごい独特な匂いする。触ったことあるな、これ。お、こんな感じなんだ。あ、レッドカーペットみたい。パープルカーペット。151センチ寝転がりまーす。あ、全然余裕ですね。足も余るし。上も余る。そしてね、滑んないね、これは。ちょっとさっきのやつやってみようか。いきます。はっ。あ、いいわ、これは。あ、20秒待ちます。3、4、5、6、7、8、9、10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 、
もう結構腕きてますよ。今の現状はですね、4キロぐらい。そう、今ね、60だよね。64になって、まだね、50にならないのがもう歯がゆいんだけど、まあ、焦らずって感じで、ちょっと綺麗に筋肉つけたいよね。ちょっと引き締まってたい。やっぱり。っていうので。みんなも頑張ろうっていうことですね。何の動画だこれ。このヨガマットとダンベル届いたよっていう動画でございました。ヨガマットなんてこんなくつろいでる暇ないですけど、暑い、この上にいるだけで暑いのなぜ。あれみたいなんだ、あの子供のさプレイマットあるじゃん、遊ぶとことかさ。うちにもさ、私ちっちゃかった時にさプレイマット買ってもらってさ、部屋全部それで引き詰めてたけど、あれだ、プレイマットに似てる。これてか同じ素材だと思う。これだからどっかで触ったことあるなと思ってたんだ。あれすごいよね、子供のやつめっちゃ嬉しかったもん、買ってもらった時全部。まあ、とりあえず届いたのでご紹介したという動画でございました。ということで最後まで見てくれてありがとう。この動画面白かったらチャンネル登録と高評価ぜひぜひよろしくお願いします。ミッキーツイッターとインスタやってますので、そちらのフォローもぜひぜひ。それでは次のミッキーチャンネルでお会いしましょう。バイバイビーン。運動を、運動しよう。君と終わらない歌を歌おう、たとえ夜が明けようとしても。